皆さん、こんにちは。あなたはマイカーを大切にしていますか？頻繁に洗車をして長く愛用したいと思っている人も多いはずです。しかし、良かれと思って行っている洗車が実は間違った方法で行われていて、間違った洗車のやり方が逆に車を傷める原因になってしまっているとしたらどうしますか？そこで今回は、良かれと思ってついついやりがちな NG 洗車についてご紹介します。 1. 昼に洗車をする。洗車といえばお昼にするものと思ってしまいがちですが、実はこれが NG だと言います。お昼過ぎなんかは一日の中で一番気温が高いのは皆さん知っていると思います。実はこれが洗車と深い関係があります。せっかく洗っても、洗った後に車体につく水滴が日差しですぐに乾いてしまうんです。水滴が日差しで乾いてしまうと斑点模様のようになって目立ってしまいます。せっかく綺麗な見た目にするために洗車をしても、斑点模様がついてしまってはがっかりですよね。洗車をする時間帯としておすすめなのが早朝か夕方です。洗車場が混むのはお昼過ぎが多いので、特に早朝は休日でも空いていることが多いです。車を傷めず、自分ものびのび洗車できると思いますよ。 2. 洗った後の拭き上げをしていない。洗車場で洗車をする方に対し、ガソリンスタンドに設置されている自動洗車機での洗車が主という方もいることでしょう。自動洗車機派の方に気をつけていただきたいのが拭き上げについてです。日差しでの乾燥で斑点模様がつくという話をしましたが、拭き上げをしないでそのまま走ってしまうのも NG です。時間や手間はかかりますが、拭き上げをするとしないとでは見た目に大きく差がつくので、洗車機から出た後は必ず車を拭いてあげてください。時短のために自動洗車機で手早く綺麗を実現している方もいるかと思います。白色の車体だと斑点模様はそこまで目立たないそうですが、黒や紺といった濃い色味の車体だと斑点模様がかなり目立ってしまうとのことですので、注意が必要です。 3. 下部洗浄をしていない。洗車は車の見える部分のみを行うものだと考えている方もいるかもしれませんが、実は足回りや車体下部も重要なんです。見えるところだけを洗っていても車が傷む原因があるんだとか、足回りや車体下部には泥などの汚れがこびりついていることが多いのです。泥汚れは剥がれ落ちにくいので、その部分が乾燥しにくくなり、錆の原因になります。陶器だと、凍結防止の融雪剤が道路に撒かれますが、これも錆の原因になるので、定期的に下部洗浄を行ってもらいたいですね。車の錆というのは恐ろしいもので、一度錆びてしまった部分はもう手がつけられないんだとか、錆びた部分を切除し溶接して錆のない状態に直しても、結局溶接部からまた錆が入ってしまい、錆の侵食が止まらないと言います。下部洗浄を意識的に行って、錆を発生させないようにするのが愛車を長持ちさせる秘訣だと言えますね。いかがでしたか？何かのお役に立てれば幸いです。ご視聴ありがとうございます。よろしければ、
チャンネル登録をお願いします。